今日の穂高。ひろきが頑張って考えた本日の打順。また2番今宮か。2番今宮は連敗するなりして痛い目見るまで変えるつもりなさそうだな。いつまで落ちてる今宮を2番で使うん。川村、栗原、三森、調子良い選手たくさんいるんだから2番に近藤か柳田詰めるよ。相変わらず今宮2番から下げないな。他に適任がいないのかな。5月の打率1割の今宮を2番に置くのがわからん。左投手ならまだしも。安定の2枚や。いつまで2番でナメプしてんだよ。いい加減にしろよ。まあ勝てばよいのです。今宮そろそろ打つやろ。状態を常に気にしてる小久保が起用してるんだ。一旦信じてみるぜ。まあ問題は2番今宮より有原だな。なんか仙台は鬼門なイメージあるし、いつも通りの有原なら今日も行けそうな気はするけど。6連勝と行こう。有原が炎上しないことを願う。1回の表の攻撃、先頭は周東さん。白井か。平日デーゲームモルター。あれ取らないか。低め厳しいな。前の楽天戦では無様な負け方をしたからな。ケチョンケチョンにしてやれ。空振り三振でワンアウト。粘ったけど調子いいのか飛ばしてるのか。三振だけどネバネバしたからOK。続いて今宮さん。白井じゃねえか。うるせえな。ファーストゴロでツーアウト。今宮が落ちてんな。今宮内容も悪すぎるんよね。今宮は外が弱点すぎて外しか投げてくれないな。続いて柳田おじさん。ポンセ飛ばしてんなこれ。明らかに飛ばしてる。これはすぐ下ろせそうだぞ。空振り三振でスリーアウト。あん。ポンセ飛ばしてるから球数投げさせろ。別人みたいなポンセ。めっちゃ飛ばしてるから粘った方がいいな。さすがに前回から修正してくるわな。有原ってモバイルパーク苦手よな。さて問題の落馬初回の有原、5失点覚悟やぞ。問題の初回さあ1回の裏、初回絶対失点する先発の有原さん、三者凡退。初回奇跡の3本無失点出てくさ。やれるじゃないか有原。鬼門乗り越えたな。期待してええか。初回乗り切ってもモバイルパークと相性悪いから心配。初回乗り切った。2回の表の攻撃、穂高の第一打席。どすこい待機。早めに点取りって楽になりたいの。あ、空振り三振でワンアウト。おいおいマジでノーノーやめてよ。続いて近藤健介さん。イケメン待機。ポンセキリキレやん。おっと7億の威圧感でワンアウト一塁。イケメン。イケメン貫禄。続いての川村さんは初球をショートフライでツーアウト。それはあかん。川村それはあかんで。初球打ちやめろ。続いて栗原さん。絶好調栗に期待。前回のポンセとは別人やんけ。今日のポンセ良いね。ショートゴロでスリーアウト。調子いいっていうか明らかに飛ばしてるからな。捉えるなら2、3巡目からだな。これはノーノーされた時のポンセ。三森が空気を読まず打ちそう。ダメだこりゃ。むっちゃ飛ばしてるな。前回悔しかったんやろな。打てる気がしない。打てる気しないんですけど。かわいい。学生たち普通にホークス打線の方が興味ありそう。授業で野球観戦できるとか最高すぎるな。可愛くてくさー。勝たない程度に楽天も頑張れ。2回の裏、有原さん先頭に四球と牽制の悪送球でノーアウト二塁のピンチになる。何しとんねん。何やってんだ。この回3失点の予感。何やってんだよ。ミスしたから負けや。有原かける仙台覚悟しろよお前ら。まずは一つアウト。ヒットでノーアウト三塁一塁になる。今宮フェイクしてた。ついてね。長打じゃなくてラッキーくらいのコース。続いて平さん。失点覚悟。やっぱり仙台の有原はあかんな。1点は仕方ないからゲッツー欲しい。なんか今日の有原ダメだな。有原は失点しないと目覚めないんや。先に1点くれてやった方が勝利フラグなんだけどな。空振り取れんね。まあ1点だけならやってもええぞ。せっかく来たお嬢さんたちに無得点試合を見せるのもあれやし。1点はいいからゲッツー狙いで頼む。タイムリーヒットで先制されてしまう。うまく拾われたな。読まれてたな。これは相手がうまいな。続いて辰巳さん。アウトください。3失点は覚悟か。今のうちに苦手球場で投げさせとくのは賛成だが克服できなそうだ。今日はダメだな。イニング頑張って。まあゲッツー体制でできれば三振が欲しいわけだから。低め落ちる球しかありえんからな。完全に読まれてた。逃げすぎ。無理や。そもそも有原を仙台で投げさせるのが悪いわ。フォアボールでノーアウト満塁になる。今日は飽きませんな。ダメだこりゃ。大量失点の予感。ひどい。
3-1 から温情気味にストライクにしてもらったのに、フルカンから明白なクソボールとか。続いて石原さん。やっぱ有原は楽天モバイルダメなんか。確かハム時代から仙台はずっと苦手。久しぶりにこういうの見るわ。お、ゲッツー。その間に1点追加される。まあそれは仕方ない。まあオッケー。さっきそれをやってるな。ポンセを打てる感じないから、この2点は痛いね。続いて小深田さん。ここで止めたらまだ勝負にはなる。このランナーだけは返したくない。有原、学生呼んでる相手チームに忖度せんでええんやで。フォアボールで2アウト3塁1塁。ここで3点取られてからの有原や。ああ。有原の仙台で投げたくないオーラが半端ないぞ。楽天もとか石川投げさせとけばええのにな。カード頭とかこだわり捨てればええのに。こんなに4玉してたら負けるでな。倉野が一番ダメって言ってるやつやろ。続いて小郷さん。せっかくチーム防御率1点台だったのによ。支給も増えるし、いい加減にしろよ。この支給祭り去年みたいだ。開幕投手なのに翌週の登板飛ばしてまで落モバ回避したのに、なんで今回はデータ無視して登板なんだよ。一貫性がねえよ。というか有原は屋外球場が苦手。去年とかマリンでも結構打たれてたしな。ここは空振り三振で3アウト。よしよし。俺たちみたいに外が苦手なんだろうな。チーム防御率1点台キープとかどうせできるわけないし。まあ防御率を褒める記事が出たら打たれる。よくあるジンクス。チーム防御率なんてそんな問答でもいいだろ。クソ投球は勘弁してほしいが。まあ2失点ならなんとかなる。ギリギリ試合にはなるけど、有原はもうダメだろ。後半戦見越して今日負けても有原に練習させてる説。4失点以上覚悟の展開で2失点で済んだのはでかいな。今日のポンセから点取り出るかは知らん。有原は失点してからが本番なんだ。この後は抑えてくれるさ。3回の表の攻撃、先頭は解散。下位打線頼むぞ。空振り三振でワンアウト。三振ばっかだな。解説も言ってるが飛ばしすぎてる。まだチャンスあるやろ。続いて三森さん。三森19粘って、野外に強い下位打線来い。ライトフライで2アウト。うん、めっちゃいい当たりやったのに。三森、得点圏じゃないと調子出ない。だが捉えてただけにな。続いて周東さん。今日もノーヒットノーランくらいそうやな。見回り目ぞ、なんとかしろや野手陣。空振り三振で3アウト。また三振。ああ。ポンセ打ち崩す前に有原がどこまで修正して次の回からゼロで投げれるかが今日の肝やん。まあ大量失点で試合終了の可能性もあったから、2失点はまだなんとかなるはず。あっという間に攻撃終了。ストレート空振り取られまくってる。とにかく V に出られればチャンス。でもこのペースでは続かないから、絶対どこかでチャンスあるぞ。隙ができるまで粘るしかないな。まあ一巡したし、これからこれから。ポンセがノーノージの勢いのポンセだな。突然崩れてくれたらいいんだけど。3回の裏、有原さん三者凡退。まだまだわからないやろこれ。有原9回189球完投ペース。2巡目主軸で点差冷たいね。今宮くんからの高打順、なんとか立ち直ったじゃん。今日は5回までだろうけど。4回の表の攻撃、先頭は今宮さん。今宮か柳田出てどすこい希望。たまには仕事しろ。1点くらい返しておきたいな。レフトフライでワンアウト。ノーパワー、狙った球だったけど。全然打てんな今宮。どいつもこいつも。明日は為替やな。もう今宮買いに行こうや。続いて柳田おじさん。もうガソリンが半分くらいになってる感じだから、ここからだけど。中軸じゃないんだから、調子を見て起用してもよかろうに、こういうところが融通効かないんだよな。1点は返してよ。フォアボールでワンアウト1塁。そこは今日は取らないのよね。白井さんいつも低め辛くない。お散歩おじさん。穂高の第2打席、ドスコイ待機。そしてドスコイ。もうここはホームランしかねえぞ。あ、3球三振で2アウト。はぁ、山川さん、もうちょいこまめにドスコイしてくれ。球稼ぎぐらいしろよ。ドスコイが150兆のストレートは苦手なのバレてるやん。続いて近藤健介さん。イケメン待機。助けてイケメン。近藤もモバイルパーク苦手だから打てないよな。こりゃまたノーヒットノーラン。おじさん。柳田さん、盗塁成功もリクエスト。走れるおじさん。セーフやろ。まあアウトでも次近藤からやし。証拠なしセーフかな。判定通りセーフで盗塁成功で2アウトからチャンスを作る。リクエスト消費したな。イケメンチャンス。これポンセの方に影響あるんちゃうか。そろそろホームランを見せてくれ。ピッチャーのグラブを弾いての内野安打で2アウト3塁1塁。ヒットはヒット、
ノーノー寿司タイムリーならず。続いてチャンスの場面で川村さん、なんとか頼むぞ。川村会ってないな。川村こういう時打て。川村ここで初ホームラン来たらドラマやけどな。ここで打てたら本物やん。川村タイミング取れてないな。一点は返したい。ああ三球三振でスリーアウト。舐められとるな。全然合ってない。そこは振っても打てんて。これやばいな、負けそう。ポンセは球数投げられるんか。ポンセ5回で下ろしたい。なぜこのチームは年に1回あるかないかのポンセと当たってしまうのか。川村メッキの皮が剥がれてきたか。なんとか乗り越えてほしいけどな。期待は大きいけど注目されるようになってから打つのは大変だ。一部の選手しか生き残れない。ポンセ71球だから引っ張って6回までかな。有原がこれ以上崩れたら厳しい。今日は負けだね。まあ負けることもそらあるわ。なんでもう諦めるんや。有原が粘ればこっちに流れ来るからまだ分からんだろ。近藤柳田しか出塁できてない投手からタイムリー打てたらすごいわな。4回の裏、有原さん2アウトからフォアボール出して、その後ツーランホームランで4失点目。終わり。投げさせたの失敗。よくわかんねえやつに打たれるなよ。もう二度と仙台で投げさせんなよ。あっさり言ったか。ツーアウトからいらん四球出してホームラン打たれるってすげえわ。まあみんな知ってたよね、楽天もで有原。有原は交流戦後から週末ローテ固定で、勝ててるうちに絶命の有原テストできてよかったと捉えよう。その後は抑えてスリーアウト。今日は有原に最後まで投げてもろて。有原は仙台全回避でよろしく。モバイル苦手なのになんで投げさせるんだよ。ホークスってデータ活用生かされてないよね。そもそもデータなんて無視してるんだろうけど。若田部健一投手コーチ、不利なデータはあるけど、今年のコンディションなり投球スタイルなりを見るとそんな数字は当てはまらないと心配はしていない。無能だな。2年連続1勝に泣いてるのに少しでもリスクがあるなら回避するべき。おかげでデータ通りになったな。さっき1点でも取れてればな。負けるべくして負けるってこういうことよね。まあ得点できない打線も問題だけども、今日のポンセが大当たりなのも想定外やろうな。ある程度打ち合い想定しつつ有原が克服したらラッキーだったやろ。若田部のせい。5回の表の攻撃、先頭は栗原さん。まあ2点くらい取っとこうか。さすがにそろそろ反撃しろよ。ツーベースヒットでチャンスが訪れる。5月絶好調やな。栗原来た。栗原と川村入れ替えたら。甲斐に代打出せよ。続いてチャンスの場面で解散。せめて転がせよ。月通よりマシってくらいやな。ダメだこりゃ。ライトフライでワンアウト。まあ前の下位打線に比べれば今の栗原海三森の並びの方がいくらか期待できるってとこくらいかな。しかし4点は無理ゲー。続いて三森さん、得点圏は打てよ。ポンセから6割打ってる三森。頼む。来た。得点圏の三森さんやりました。初球を捉えてタイムリーヒットで1点返す。得点圏の鬼。得点圏で最強打者でくさ。牧原様に捧げぐ。よっしゃ。ほんま今の下位打線が今季ベストやな。下位で点取れるのはでかいな。マジでホームランが余計だったわ。そろそろガソリン切れか。三森。よし、そろそろポンセのガス欠来たぞ。攻めろ。続いて周東さん、問題は周東今宮。ポンセ明らかに違うぞ。進塁打も打てない甲斐がな。連打でワンアウト三塁一塁で再びチャンスを作る。つないだ。きた。ここから追いつきそう。周東ほんと成長したな。前はダメな日はほんとダメだったのに。周東一本出てよかった。相変わらず打線は強い。続いてチャンスの場面で今宮さん、問題の人。問題は2番今宮なんよな。周東さん初球から走って盗塁成功でワンアウト三塁二塁でチャンスが拡大する。きたこれ。吉月通なくなった。取りま最低限で10試合の打率0割台の今宮。1本出れば1点差。当たりは何でもいいからたまには打て。何でもいいからとりあえず三森返せよ。則本が出てくる前に逆転しないといけないぞ。うわ。見逃し三振で2アウト。この歯かわせにしとけよ。こいつ最低限もできねえのかよ。だから代打出せって言ってるのに何考えてるんだ。2番にこいつマジでもったいないって。もっといいバッターたくさんおるやろが。まあスタメン組んでるの村松だし、スタメン為替とか頭にないわな。あくまで提案してるのが打撃コーチであって、最終決定は国母がしてるって言ってた。だから2番今宮は国母の意向だろ。マジで今の今宮ひどすぎだろ。国母のこういうところは嫌い。打てない打者をいつもスタメン。
続いて得点圏で絶対打つ柳田さん。サンダーおじさんでいいぞ。ポンセこの回で下ろせ。ゴゴゴゴゴ。乗本が出てくる前に逆転しないと。せめてもう一本。ああ。空振り三振でスリーアウト。やっぱり。ああ。せめてあと1点。取れるところで取らないから。今宮が悪い。今宮が最低限してりゃな。最低限できなかった今宮が悪いわな。まあ絆判定で厳しいとこやけども。今宮もかわいそうだ。打てないのに使うから。栗原みたいに我慢して使えば復調すると思ってそう。2番今宮と5番近藤では年間60打席くらい差が出る。メジャーの2番最強説を少しは考えるよ。今宮は夏に向けてスタメンはほどほどでええのにな。まあ次も有原が粘ればまたチャンスは来るだろう。5回の裏、有原さん先頭に内野安打と盗塁でピンチになる。こりゃ負けだわ。今日の有原はほんまあかん。有原四球からのホームランやらかしておいて集中せんよマジで。バッターの村林さんはサードファールフライでワンアウト。ポンセの調子がいいので今日は負けも仕方ない。この後又吉さんが投げてさらっと1点取られて、その後反撃して何気にあと少しで負けという展開にベッドイン。続いて浅村さん。マジか。ヒットを放つも7億の守備でホームタッチアウトで2アウト。ふわさすがにくさ。福山発見。さすがに暴走でくさ。イケメン。その後は抑えて3アウト。止めてれば大量点入ってるのに。この回実は無失点という事実。ためてためてためて見守りまで回せ。明日も前回7回1安打しか打てなかった掃除で連敗あるぞ。明日は中6の石川だから心配ではある。3連戦だったら木曜は藤井だったので、意外と楽天に苦手先発多いな。ホークス今年は楽天にちょっと苦手意識あんだよな。他はそうでもないんだけど。大体マスコミも打線がとか言ってるけど、投手陣が辛抱してなんぼの展開だからな。いつもあのホームランが余計だった。四球の後クソ甘いとこに投げてるし。6回の表の攻撃、穂高の第3打席。ドスコイ大輝。ポンセ続投かい。山川ポンセから打ったホームランを思い出せ。おお。穂高打ちました。ツーベースヒットで反撃のチャンスが訪れる。穂高頑張って走った。きたー。俊足だな。押せ。ドスコイ。ドスコイ未遂。調子はいいな。続いてチャンスの場面で近藤健介さん。イケメン大輝。こんちゃんそろそろホームラン恋しい。近藤そろそろ打て。まだガソリン残ってるか。三森さんまで塁貯めて。四球でもいいぞ。進塁打となるセカンドゴロでワンアウト。ダメくさい。うん、最低限か。7億の進塁打。続いてもチャンスの場面で川村さん。川村ここやぞ。一点欲しいぞ。今日全然合ってないが。全然合ってない川村意地を見せろ。ファーストゴロでツーアウト。正面だったな。おいおい、最低限ぐらいしろや。当たり良かったけど真正面。無得点や。川村今日の内容が悪すぎる。ついに辰つの出番来るぞ。柳町がアップを始めました。続いてもチャンスの場面で栗原さん。2点差ならワンチャンあるから栗原頼む。点欲しいぞ。ノーアウト2塁で無失点は許せねえぞ。あ、センターフライで3アウト。ああ。ゼロ点はねえわ。ひでえ。負けやな。犠牲フライも打てないのか。まあ上位もチャンスで打ててないからな。最低限できてたら1点差のはずなんだけどな。有原まだ生かされるか。6回の裏、有原さん先頭にヒットと続いて送りバントでワンアウト2塁のピンチになる。続いて辰巳さん。これはもう完全にデータ通り相性が悪いわ。若田部は今しめろよ。ああ。捉えられるも周東さんのナイスプレーで2アウト。さすが周東。柳町ならマジで取れなかったな。いいぞ辰巳には打たすな。簡単に周東に内野やれっていうやつは反省しろ。こんな守備は周東にしか無理。その後もピンチ継続もなんとか抑えて3アウト。楽天球場さん、ビジターの応援歌も流して。なんだかんだで試合にはしてくれるような有原。負けるんですけど。ラッキーセブンの攻撃、先頭は解散。ポンセ降りたぞ。この回1点でも取ればワンチャンある。3点ならワンチャンスでなんとかいけなくもない。次の回勝負かな。センターフライでワンアウト。まあ伸びないよね。ツーランホームランでもう決まった感あるよな。続いて三森さん。もう今日は流れ的にもダメそうやな。ああ。ショートゴロでツーアウト。はい。負けたばい。続いて周東さん。もう今日は期待しません。
固くなな打順の固定っていいのか悪いのかわからん。よそはいじくりまくっては何かしら言われてるし、極端に動かしすぎるのも固定しすぎるのもどっちもどっち。フルカンだぞ。フォアボールでツーアウトから出塁する。ナイスン代打。続いて今宮さんに代わりましてリチャードさん。代打送るような2番なら最初から使うな。2番に代打出すような選手を置くな。定期だから2番に代打を送らないけんようなバッターを置くなって。今宮って星より代打出されてるな。そいつを2番に置いてるのおかしいと思わんのかな。絶不調、代打送るほどの選手を2番起用とか無能中の無能だろ。ああ見逃し三振で3アウト。まあさすがにもう今日で2番今宮は終わりだろ。そういう点では意味のある試合になったんじゃない。そしたら2番かわせにするのがクソコーチだろうけど。スタメン発表で近藤2番来たら優勝した時くらい盛り上がるよ。大したチャンスでもないのに代打を出される程度の打者が2番。ホークス首脳陣は大谷翔平が何番を打っているのか100回見直せと。2番に置くのも限界だな。周東の調子も下がるならいよいよ2番近藤にしないと手遅れになるぞ。てかそもそも2番に代打出すチームいるの？どこだよ近藤健介は。どこ行ったんだよ。なんで5番にいるんだよ。2番近藤で解決する場面が多すぎる。2番に代打を出すなら代打を出さなくてもいい選手を2番にすればいいとずっと思っとる。わざわざ相性の悪い仙台に有原をぶつけて調子の落ちてる今宮を堅くなに2番に置く。今日負けたらそれは首脳陣の責任じゃないかな。国母は5番近藤の想定はなかったが打撃コーチの提案でありだと思ったと言ってるが、国母が全部やった方がうまくいきそうだわ。だがそれだと打撃コーチの意味がないとか言ってやらなそうだけど。5番近藤で結果出てるからいいでしょとか言ってるやつ結構おるけど、2番ならもっと結果出とるで。7回の裏、ピッチャー変わった又吉さん、無失点に抑える。独走とかどうでもいいし、負ける試合もある。それより非効率な固定はやめてくれ。そんな今気にすることじゃないよ。ゲーム差なんて、ハムと 3.5 ゲーム差になったら全然独走感ねえな。直接対決次第でどうにでもなってしまう差は怖い。言うても5連勝の後やしねえ。そもそもこの時期に5ゲームも差がついたことの方がおかしいんだから、ハムハム言ってもしゃあないだろ。8回の表の攻撃、先頭は柳田おじさん。実質ラストイニングだな。クリーンアップ頼むよ。セカンドロゴでワンアウト。柳田も集中力切れてるな。週末のボーナスタイムでハムとの差がまた広がるやろ。ホタカの第4打席、初球をファーストゴロでツーアウト。なんでそんな球打つん。もう今日はダメだね。ホークスファンはレベル低くて気持ち悪い宝物とは遊ばないように。続いて近藤健介さん。イケメン待機とはもう気力ないわ。今日はもう店じまいにかかってる。まあ今日は普通に負けの流れですね。明日に期待する。ショートゴロでスリーアウト。打てませんでした。お疲れ様でした。試合前まで間違いなく5連勝してたはずなのに本当に連勝してたんって疑いたくなるくらい淡々とした試合展開で打つ。連勝が終わるときはだいたいこんな負け方やで。有原もひどいし打てないし、エラーも2じゃな。まあこんな日もある。勝ちすぎは負けすぎにつながるし、勝ち系統の投手を休ませる捨て試合も必要。なんなら今日は有原じゃなく大関のスライドでもよかったのに。8回の裏、ピッチャー変わったつもりさん、三者凡退。ツーランホームランが痛すぎたな。あれなきゃスクイズとか追いつきようがあった。今日安打数自体はそんな変わらんのやな。効率よく点取られたな。ツーランは計算外だったろうね。次の打席は似たような球で抑えてるんだから。先発陣課題視されてたけど、ぶっちゃけ今日みたいな水物打線の方が偉ってくるわ。2日間空けてこれかよ。日ハムとの差が 3.5 差になってしまうて心配する人おるけど、セリーグはその 3.5 差に首位から最下位までおるんやで。なんでこんなハムハム言ってるやつおるん。今の順位や結果で満足しとるホークスファンとか誰一人おらんやろ。今の結果で浮かれてるやつは危機感持った方がいい。ハムは眼中にないな。ホークスもだけど、ずっとこの調子は絶対続かないから。9回の表の攻撃、先頭は川村さんに代わりまして尾形さん。有原は楽天もは苦手なのになんで先発にさせる。そういうところがダメなんだよ。最低限引き分けね。3点取り返せ。すっきりしない試合は引き分けあるのみだ。則本の防御率 0.00 だけ壊しとこうぜ。セカンドゴロでワンアウト。ほらもうお試しモード来たぞ。勝つ気ゼロ采配。この点差は奇跡ないと無理。捨てゲームはこういう若手を使うことも大事や。続いて栗原さん。まあ今日はどうあがいても負け。明日からまた頑張ってくれ。明日石川ボコボコにされそう。間隔空けた石川は最強だが、中六でローテで回る石川はダメだからな。明日も不安だ。栗原さんはセカンドゴロでツーアウト。はい。
まあ連勝が止まる試合はこんなもんか。そもそも宮城で有原の時点で察してたが、でも若田部とかいうコーチは察せなかったみたいですね。続いて解散に代わりまして中村明さん。こんなところで出されても明もどうしようもないやろ。今頃代打構成遅いわ。167センターフライで試合終了。負け。連勝は5でストップ。クソ負けたばい。うつむき定期。全く危なげなく負けた。見事なうつむき。まあ1点じゃ勝てんわ。相手 P が良くてこっち P が悪くて負けた分かりやすい試合。切り替えましょう。今宮と川村で随分チャンス潰したな。楽天に3勝3敗とは。くそー、マジで若田部余計なことしたな。有原さんはいつも試合を作ってくれてるので責めません。有原さんの責任ではなく若田部が全て悪い。有原を仙台にぶつけるからでしょうよ。今日のホークスはマジで妥当な敗戦です。有原が仙台苦手なんて分かりきってるし、先発8人ローテなんかやってるんだから相性である程度ずらせよ。2番の選手入れ替わるだけで近藤ずっと5番だし、ほんと融通効かないチームだな。苦手な球場で有原を投げさせ、落ちてきた今宮を未だに2番で使う首脳陣が全部悪い。そして相変わらずクリーンナップが、打たなきゃまともに点取れないのも悪い。気づけば日ハムはもうすぐそこに。前回の有原苦手仙台回避、今回は苦手仙台回避しない、この一貫性のない起用がクソなんだよ。若田部健一投手コーチも不利なデータはあるけど、今年のコンディションなり投球スタイルなりを見るとそんな数字は当てはまらないと心配はしていない。少し連勝してるからと過去のデータを無視して調子に乗った結果、ローテ8人もいてゆとりにって、直近中止で大関もスライドできたのに舐めたことしてるからこうなる。勝ち負け云々より始球後のホームランが最高にアホ。本日なぜ有原だったかについて、これは相性よりもローテのゆとりを作ることを優先したに尽きるのでは。東浜は休ませつつ西武戦にぶつけたいのでしょう。打線がクソなのは分かっております。そろそろ打順と起用を考えないとね。同じ負けなら今日ショート勇美ちゃんにして遊べばよかったのに。小久保さん考案のスタメン頼みます。もともとは2番近藤の頭だったんでしょう。それを実際やってみてください。せめて状態上がってきてる栗原にしてください。最終決定は小久保がやってるからな。小久保もこれで納得してるんだろう。だが一つ言いたいのは、2番近藤を一度でも試してみたか。試してみてやっぱり5番がいいよねならわかるけど、試さずにやってるのは良くないと思うわ。何がムカつくって、もちろん全試合勝てないことは分かってる。投手がめっちゃ打ち込まれたりとか、打線が全然当たらんとか、どうしようもない負け試合はあるよ。でも今日みたいな試合をクソ采配で落とすのがムカつくんだよな。打順ちゃんとしてれば勝ててるやん。勝ち試合を采配で落とすな。今の今宮さんが2番にいるのはブレーキすぎてさすがにしんどい。連勝の中でもブレーキが目立ってたし、今日の1点止まりに終わった回でも大ブレーキ。もともと打撃の調子のムラが激しい方だし、今日の感じじゃ本調子に戻るにはまだ時間がかかりそう。いくら先は長いと言っても、ここはすぐさま改善した方がいい。じゃないと取り返しのつかないことになりそう。負けるパターンが明確になってきましたね。交流戦や後半戦に何も手を打たなかったらアホでしょう。星三人制はいつからするのかな。今日の謎采配、低調気味の今宮を2番起用、絶好調の三森を堅くなに9番起用、3点ビハインドの7回、打率200の回をそのまま打席に立たせる。9回川村に代打尾形。今日は有原の乱調と5回表に尽きるかな。さすがにそろそろ2番今宮やめようや。3、4月は今宮の調子良かったし、2番今宮機能してたけど、さすがに最近ひどすぎるわ。小久保はもう打撃コーチの意見とか無視して自分で決めろ。謎采配とか言うけど、成功すればさすがとか言うんでしょ。成功すれば良策、失敗すれば愚策、作戦なんてそんなもんです。有原、楽天モバイルパークのマウンドになれろ。じゃないとリーグ終盤でまた痛い目に遭う。次までに何としてでも楽天モバイルパークで勝て。そしてその場所で勝てた時の感覚は絶対に忘れるな。今日勝てなかったなら明日勝てばいいだけ。負けが今さら2桁に乗ったことが異常。勝ちすぎて感覚がみな狂ってんだわ。楽天の球場では有原が6連敗とのこと。やっぱりマウンドとの相性が悪いのかな。ちょっと考えないといけないね。楽天の球場の時だけローテーションを組み替えるとか。来週の楽天戦は水穂ペーペーだし、有原で勝てるでしょう。あと仙台でなぜ投げさせたって声も聞こえるけど、現時点でカード頭を任されてるエース格の投手がこの球場苦手だからとか言ってローテ飛ばす方がおかしいと思います。今日の見た感じじゃ相性どうこうよりまず普通に調子悪かったんやろ。誰が指導してるかわからんけど、昭和野球の小技ができる。2番ショートやめようね。
5月に入ってから2番が明らか足引っ張ってるよ。復調を待つにしても6番以降の下位打線に置いてくれ。ラクモでの有原というよりかは普通に今シーズンホークス自体が楽天と相性良くないわ。今日仙台で苦手有原を使ったことに苦言を呈しているバカタスだが、シーズン長いし、もしかしたら終盤の大事な試合が続く中、また仙台で有原の番があるかもしれないことを、もっと言ったら想定してはいけないけど、楽天1位で CS で楽天と仙台でっていう可能性を考えたら、今の時期だからこそ有原を試してみる機会ではあった。今日の起用を批判しているバカはホークス全勝しろって言っているようなもん。ホークスが勝ちすぎてみんな感覚狂ってるね。ハムがすぐそこだとか言ってね。もっと余裕を持とう。この時期に 3.5 ゲーム差は結構なものだぞ。セリーグを見てみろ。あれが例年のパリーグだったのに、今年はかなりの差が開いてるんだ。まあ言うても交流戦の前にピーク持ってきたくないしな。川村がヘタれすぎたな今日は。そういう日はあってもいいが、続くようなら交代と。まあずっとは好調が続かないとは思ってたけど、まだ完全には判断できないんだけど、結構落ちるの早かったなってのが正直な感想。まだ様子見てみて、ダメなら柳町とチェンジで全然問題ないと思うわ。近藤2番とかなんかの受け売りで言ってるだけでしょ。大して変わりはせんだろ。そもそも日本はメジャーと違って打順自体が4番を中心に打線を組んでるからな。そうなるとどうしてもチャンスの場面で3、4、5番が多く回ってくることになる。だから2番近藤にしたら、今度は山川がチャンスで凡退した後の5番で不満が多くなるだろう。4番山川を崩さない限りは2番近藤は絶対にない。あっても3番近藤。そうなれば柳田を5番に回さないと機能しないと思うわ。だが首脳陣の動きを見てる感じだとそれはなさそうだから、無難に2番川瀬を置いてくるだろう。まあ明日は連敗しないことだけを祈って、石川に期待だな。向こうの先発も調子良くないみたいだし。でもそういう時に限って調子いいのを引いたりするんよねってね。明日勝てばいいのよ。こっからはもう7勝6敗くらいのゆっくりペースでもダントツ優勝だから。負けました。イライラしました。お疲れ様でした。クソが